はい、どうもトラ吉の無課金ハオロード阪神10戦編です。今日でログインが、765日目ですね。はい、現在2021年7月21日の、12時29分なんですけども、今回はですね、最強決定戦の2日目終わり3日目途中の結果と、あと契約書ですね、ゴールド契約書5枚と、この S ラン確率 10% 逆書、タカちゃんスクラッチの報酬で取りましたんでね、これ開封したいなと思います。その前にこのプロスピオですね、石橋貴明のプロスピオはオレダーリターンズ、あと2日と2時間ということでまだ1日経ってないんですけども、結構進んでます。そこそこ進んでまして、累計対決ポイントが 48,535 ということで、まあ、1回ね、あのスタミナマックスになったというのもあって、その辺でちょっとエナジー、まあ、強敵とかで使いながら行ってますんでね、まあ、結構サクサクいってるかなという感じですね。まあ、12万でしたっけね。そうですね、12万なんで、まあ、半分近く、まあ、3分の1はもう超えてるんでね、まあ3日あれば十分終われるかなという感じのペースでいこうかなと思ってます。まあ、ランダムボックスでね、オーバーランして、まあ、A ランク自治も契約書もありますしね、この辺とか取れば1枚でも取れればいいかなという感じで、まあ、スクラッチとかね、結構もらえるもありますんでね、オーバーランしたいなと思ってます。はい、そういう感じで今進めていってます。それでは、最強決定戦ですね、2日目終わり3日目途中の結果なんですけども、こういう感じです。2日目終わりが 32,786 位で、現在が 52,863 位ということで、結構ね、目標順位よりも全然下回ってるんでね、まあ、なかなか厳しいかなと思います。まあまあ、まだ2日終わって3日目途中なんでね、まだ分かりませんけども、まあ、選手成績もざっとですけども、3割打ってるのが梅野選手だけですね、梅ちゃんだけです。あと、まあ、ホームランが糸井選手9本という感じですね。まあ、こういう感じで盗塁が近本選手9個という感じですね。はい、でピッチャー陣はね、ガンケル投手が頑張ってくれてますね。防御率 1.78、 6勝0敗ということでね、あとはまあ大体4点5点台ということで、まあ若干厳しいかなと思いますね。まあ、30勝15敗、防御率 4.25、 本塁打54、打率2割8分2厘ということで、まあ、現在で 52,863 位ということなんでね、まあ、まあ一応今回の事前の目標がこの 14,811 より上回ってほしいということだったんですけども、まあちょっと厳しそうですね。はい、まあまあ、あとまだ4日以上ありますんでね、頑張ってほしいなと思います。はい、それでは、契約書ですね、開封したいなと思います。ゴールド契約書5枚からいきますね。 1,2,3,4,5 枚ですね。はい、まあ、このアカウント阪神純正だけでやってますんでね、ぜひ阪神の選手 A ランク S ランク来てほしいです。いきます、ゴールド契約書5枚お願いします。阪神来い。おお、来た、 S ラン来た。ちょっと待って、久しぶり、ありがとう。 S ラン来た。さあ来ましたよ、阪神来い。さあゴールド契約書から S ラン来ました、阪神来い。さあ どこに来る。おお、ドキドキするな。さあ S ラン来ます、阪神来い。さあどこで来る。おお、追加。ああ、最後 S ラン来ます、阪神の選手来てくれ、来い。おお、松田選手か、ソフトバンクですね。うん、まあまあ、でもゴールド契約書から久々にこれ3個来ましたんでね、これ嬉しいな。はい、まあ良かったですね。はい、とりあえず良かったです。ゴールド契約書から S ランクのソフトバンクのね、松田選手来ました。まあ阪神でなかったですけど、まあいいです。はい、おお、久しぶりに興奮した。はい、それでは S ラン確率 10% 契約書、対決しました垣のポルスピオは俺だリターンズ、タカちゃんスクラッチの報酬いきます。これもぜひ S ランク来てほしいです。いきます、もう1枚来い。さあ大きな、よし、よし、すごい。さあ来ましたよ S ランク、もうすごい、今日だけで2枚 S ランク来る。阪神来てくれ、ここは阪神来てくれ、来い阪神来い。おお、三馬選手一瞬ちょっと縦じまいたんで、阪神から、ロッテですね、ロッテの三馬選手来ました。いや、すごい、よかった、これは素晴らしいですね。はい、ゴールド契約書5枚で S ランク1枚来まして、 S ランク確率 10% 契約書でも、ロッテの三馬選手、S ランク来ましたね、よかったです。これはまあまあ後にね、まあ、ミキサーのためによかったかなと思いますね。今日この契約書開封だけでね、
S ランク2枚取りましたんで、これは非常に嬉しいです。ありがとうございます。はい、よかったです。はい、プロスピオは俺だもね、あと6日と2時間ありますんで、まあちょっとあのスクラッチとかね、今回あの S ランク 10% も、スクラッチで取ったやつなんでね、まあ今後もちょっと取れればなと思ってます。はい、今回こんな感じです。また動画あげますんで見ていただけるとありがたいです。以上、トラ吉の無課金ハオロード阪神重戦編でした。